はい、どうもこんにちは。今回の Life is Strange True Colors をね、続きからやっていこうかなと思います。前回は、とりあえず街チュートリアル、引っ越し先チュートリアルの途中なんだけど、とりあえずなんかいい感じに一通り、街の人と顔合わせをして、話もしたってところだったんだけど、ちょっとね、子供の一人が、ムービー来るかな、前回見たんだけど、初めてすぐ俺が中断したからさ特に何もなすことなく中断したから、多分ムービーからまた始まってんだけど、兄さんのが今付き合ってる人の子供が、そのパート1かなんだかで鉱山に行くんだって言ってたんだよ。で、その子のイーさんって子がちょっと今連絡つかないというところで、ちょっとだいぶ不穏な感じになってんだよ。出てくれ。で、なんか多分俺らが今から鉱山に、探しに行くんだなっていうところなあ。はい。とりあえずここまでは見たんだけど、別にただなんかえらく不穏なんだよな。なんかこういうデザインなのかも知れないけどさ、なんかほんとホラー映画とかさ、映画じゃなくてもいいか、ホラーに出てくるようなさ、なんか建物すぎるというかさ。久しぶりに来たけどすごいありさまだな。で、前回選んだのはここやばそうだね。ここなんかやばそうだね、やばそうだわ。そんなに緊張してると何かあったとき動けないぞ。これがどうだ、ベテランだなって言ったんだよ。話ができた。爆破は中止にしてくれるってよ。はい。不安の種が減ったな。おい、どうした？シャーロットも心配だ。そう、シャーロットってのが、彼女は強い、平気だよ。そう。さ、付き合ってるやつで、かつイーさんのお母さんっていうね。ったく、俺たちがこんなことしたら親父に死ぬほど怒られだろうな。ねえ、見つかるよ。親みたいなもんだからな。だな、恩に着るよ。俺にこのこと話してくれていいって。そう、これを話すか話さないかっていう選択肢があったんだよな。よし、探索開始だ。イーさんが任せて。なんか山に行こうとしてますみたいなことを伝えるか伝えないかみたいな。行動にはどこから入るんだろう。あるんじゃないですか、ここら辺感情が。あら、はーい、立ち入り禁止。こうなったらシャーってかさ、立ち入り禁止にしては壊されまくってるな、ここ。なんで壁壊されてんの。やからが来てんな、やからが。こういう建物はホラー映画で見たな。そうなんだよ、アレックス、もろそうなんだよ海外がこういう建物どれぐらいこれが当たり前なのかどうかがちょっとわかんないんだけど。はい。なし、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 もちろんなし。だから、この鉱山作業するときはこういうもの持ってくださいと。こうなってしまったからにはな、しゃあないよな。あっちはあんたの評価なんて気にしないだろうけどね。なんて書いてる、なんて書いてる。ジュリー・マクナマラ・イズ・ア・ファッキング・スカンクブチ切れてんな、わかりやすくブチ切れてんな。怖っ、びっくりした。ゾンビ人形って言ってくれなかったらちょっと本当に怖かった。イーサンを見つけるまでこれに乗って遊ぶのはお預け。そうね、広いな。てか、本当に鉱山に行くんだ。これ本当、じゃあ鉱山に行くまでのあれなんだな。鉱山の道具って人殺しに使えそう。やめなさい、アレックス、そんなこと言うんじゃない。悪ガキどもの宴の後か。ビールダルビールダルって本当海外だな、イメージだけど。廃墟をバックに飲み明かさねえかとかやってたのかな。そうね、これゾンビ人形問題は、こいつ、こいつなんかじゃない、ないか。ゾンビの癖して少しも怖くない。確かになんか近くで見るとな、ヒップホッパーだもんな、ちょっと怖くねえか。
今夜予定の爆破、兄さんが止めてくれてよかった。はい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 、そうね、まあ、行動早いに越したことないからね。隠れてるかもしんないからな。ちょっと一通り見てから、まあ、近づいたら光るとかもあるかもしんないけど、まあまあそこはご愛嬌というところで、別にトロコンが目標じゃないから楽しむことが目標なんで。一度乗ってみたいんだけど。あートロッコね、あるね。ネプリヒクのファイブボンバーズでしか見たことない俺も。ああるぞ。よし、あーもう大丈夫だ、安心しろ。ごめんなさい、トロフィーがめちゃくちゃネタバレになるわ。ごめんね。よかった。もうダメかと。ちょっとやっぱ画質が落ちんだわ。これで全員か。いないやつは。プレオ上だとプレステ5を買えばよかった。俺のバカが。こうなるんだったらプレステ5買えばよかったわ。しっかりしないと全部俺にかかってるんだから。不安を顔に出さないようにしてるんだ。頼りになるな。一番山のことは知ってるからな、まあ、責任感じちゃうよな。こっちもこっちで責任感じるだろうけど。アレックスが聞いてたのに止められなかった。それがちょっとあれだな。すごく心配してる。早く見つけなきゃ。あそこで伝える伝えないっていう選択肢は、そのEさんが結果的にそうだな、伝えたけどEさん行方不明になっちゃってるな。イーサンが、まあ、行方不明なり、まあ、最悪死んじゃうなりがないように伝えるっていう選択肢を俺選んだんだけど、なんかそこしか見えてなかったけど、よう考えたそうだね、伝えることでちょっと、まあ、こうなった時にな、ちょっと兄さんがイーサンを助けたら私にも作ってくれる、ね、ちょっと気負っちゃうかな。てかさ、これ兄さんとイーサンはかけてんの結果論かな。海外版は別に兄さんとは言わんからな。この中に閉じ込められたらやばいよね。やばいね。いや、想像するのやめとこう。話はできないとね。オッケーオッケー、じゃあ調べちゃおうか。ちょっとワクワクするよね。落盤だよ。たくさんの人が死にかけた。はい。でもジェドがみんな助けたんだ。あれか、マスターか。それがジェドが英雄と呼ばれるゆえんだ。でタイフォンはここを閉鎖してジェドにあの店を与えた。え、マジでじゃあ入っちゃダメなとこじゃん。ん、何年来 入っちゃダメなとこじゃないこれ。あ、同じだ。ここを漫画の、なるほど。じゃあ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 、この壁みたいのはあっちの方角ってことかな。おーごめんて。じゃあこれを辿っていってる説あるってことか。あっちの方角ってことかってどっちだ。あ、これがゾンビ人形だ。はいはいはい。あ、ちょっと待って、ゾンビ人形がさ座ってた位置から考えめちゃくちゃ建物なんだけどだとしたらめちゃくちゃ建物じゃない？見当たらないな。ここじゃ。これ見て。マジか。そっくりだ。漫画の主人公は地下にあるモンスターの巣を目指してるんだけど、この地下って。行動が広がってる。入れないかな。漫画でもそう。だから主人公は別の道を探すのに見晴らし台を使ったみたいなんだけど。そうだ、そっちだよな、方角。そっちになっちゃうか。あれだ、イーさんはきっとあの小屋に行ったんだよ。そうだね、なんかすげえ。俺口が、ああすごいな。ゲイブ、あの門を開けられるか。ああ、なんかオロチが登っていったと。なんか加工場を通り抜ける方法もあるんだけど。ああいう小屋だったな。閉まってるんだよな。調べてみよう。ちょ、もういきなり有能じゃん。イーさんはこの場所を漫画にしたんだ。はい。近くのものを漫画と比較すれば何かわかるかもしれない。はいはい、てかさ、これゾンビのさ方角からしたらさ、こっちじゃね？What ってこっちじゃない？あ、比べるって選択肢せっかくあるからな、比べてみよう。ゾンビがここにいるってことか。ちょっと怖いな近くで見るとちょっと怖い。でゾンビから見て左でしょ。イーさんがこの漫画通りに行動に向かったなら、うん、そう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 、同じようにすれば後を追えるはず。
ああそのレベルで左見る。ああそっか、ブラッ、あブワットじゃなくてブラッドだった。ブラッドで、おうおう、He must have crawled through here。 こっちか。どこだイーサン、イーサン、どこに行っちまったんだ。あ、これ怪しいんじゃない。ブラッド、ちょっと違うけどな方角。どう、あやっぱこっちか。タッチ的にはこれが一番近いもんな。イーサンはここに入ってったの。まあこれなんか一番こうなんか四角い感じ、これが一番近いよな。この裏ってもしかして入り口？さあどうだろうな。開けよう。ああ、あちゃんと繋がってんの扉として。立てかけてるんじゃないんだ。簡単に開くな、バカ野郎。これも漫画にあった通り。どうなってんの。てかさ、これさ、兄さん大丈夫？兄さん、電気つけてくるから兄さんを探してくれ。そろそろ叫べが、叫べば届かないね、そろそろ届くと思うんだけど。割と叫べばさ、聞こえんじゃね。さて、イーサンはどうやって反対側に。俺もあるんじゃないですか、なんか、念がありますね。これさ、物にある念が全部あれなのかな。思い出としてトロフィーがあるのかな。うん。電話。お仕事中にごめんなさい。病院から帰ってきたとこなの、うん、すぐ伝えたいことがあって。なんだ。赤ちゃんができたの。ジェド、あマスターか。じゃあ、あその赤ちゃんはあれか、だからライアンか。そうかそうか、一瞬イーサン、イーサン、イーサンじゃイーサンじゃないな、兄さんかと思ったけど。喜んでるかな。そうか、兄さんは俺と兄弟だもんな。怖いな。なんか急にさ、ガランドンガラガシャンって俺で落ちてくるのは来ない。はい、 R1。 んどういうこと、なんて。こんだけボタンが並んでると押したくなるけど、うん、押したら絶対やばいことになりそう。なりそうだね。ごめん、ちょっとドキッちゃって。でもさ、この絵を描けるってことはさ、ある程度中の構造知らないと無理じゃね？わかる。うん。そっちにはわかってるよ。ちょっと待っただ。ここは閉鎖さ、あ、比べられる。あの子は上に行ったはず。この階段登ってったみたい。でも上に出口なんてあるのか。うん、オロチが。わかんない、調べてみる。オロチが天空にかけてる。そう、そうやってイーサン言ってたから。これは漫画と関係なし。まあまあそうね、絶対あるだろ。ここらにもないと思うなよ。お菓子とか何かいいもの入ってるかも。わあ、怖っ。 なんかあるでしょう。なんもなかったわ。まあそりゃまあそうなんだけど、エリアに何個もあったらそりゃ止まらんわな。ちょ、一回会おうぜ。おじきえ、ライアーのおじきえ、一回会おうぜ。まあ、おじきって年齢でもねえけど。うん。黒。なんか不吉だな。黒いて。なんでカラスの死骸がここにあんの。仕事しろよ。何かに巻き込まれたとかじゃなくて分解してたしな。漫画にダニとの戦闘シーンはなかったよ、ね、あ、いいね、いいぞ。まあ、こういう表現の皮肉感、やっぱりちょっとマックスに通じるものがあるな。好きやわ。
こんなものまで置きっぱなしになってるなんて。うん、朝怨念を使わないと、気を感じないと俺が。おっと、まあ、これはなんか不安に思ってる秋か。アレックスの言う通り、あの漫画が手がかりになればいいんだけど。そうだね。どうしよう、いきなりライアンがこれで、こいつらバカみたいに騙されやがってよ。この後どうなるか知らないくせにとか言い出してどうしよう。どうやって開けるんだろう。心の声で。どっかにボタンあるのかな。あ、あるじゃん。つかねえだろう。動かないみたいだね。イーさんが通ったのはここじゃないね。あ、ごめんごめん。ここ渡ってみる。ごめんごめん。じゃあ話そう、ライアン、ちょっと。電気はつかないかもな。じゃあ俺あれなんだ。くそ。何？俺が見たいとき何したの？あの、あれだよね。多分これ本当じゃあ今でも使ってますってとこじゃなくて、あれなんだ。長らく閉鎖するとか、よほどのことがない限りここには来ませんっていう場所なんだな、多分。それは電気も通らないだろうな。ほぼなんか遺産みたいな感じになってんだろうな。そろそろイーサン聞こえない？この音とか。まだまだ遠いのかな。お、すげえ階段登れる、ちゃんと。地味に階段登るってなかった気するけどな。だからLife is Strangeシリーズって。これはとんでもない成長かもしれません。階段の時なんか大体、あの、エリア移動みたいな感じだった気するけどな。はい、関係者扉。はいはい、入らないよ。言われなくてもね。階段があるっつったな。でもなんか、あ、じゃあだから階段の上まで行くんだ。じゃあとりあえず漫画と関係なし。そうだね、階段の上まで行ったら、漫画では大蛇の骨があったから、それを伝っていくと。危ないな、これは。漫画にはない。怖っ、怖っ、抜けてるやん。あ、怪しいですね、これは。これは怪しいな。よかった、結構近くてまだ。うん、これだったらまあ限りなく安全だな。安全じゃないな。じゃあ安全じゃないやつあったわ。よし、あと少しだ。あー、なるほど。あ、だ、え、でもさ、なんで知ってんだろう、イーさん、この世界観を。これですね、これだな、どう見ても。いいね、でもこれを大蛇の骨として表現するのはいいよ。なんでイーさんは、だって来たことあるってことじゃ、漫画描く前に。これだね、間違いなく。信じたくないけどね。イーさんはベルトコンベアに飛び乗ったってこと？うん。私は他の道を探せ。あ、よかったよかった。そんなにワンパクじゃなかった。よかったよかった。ベルトコンベアを伝って小屋まで渡ったみたい。マジか。マジ危ないよ。何これ、クランクって。離れて。え、なんかそういうものもあんの、シャッター開ける手段って。うまくいったな。うん、待ってろ、まさか修行だったなんてね。こっから飛び上げるかな、ライアン。危ねえか。行くぜ、ライアン。階段降りるぞ、俺は。待ってろよ、ライアン。先に行っててもいいよ。ちょっと怖えからな、このエリアは。先にちょっと見てきて、先が安全かどうか。まあ、安全なわけないんだけど。これ、下が怖えわ、普通に。なんでちょっと高いんだろう。地下がある前提じゃない。これだって1階から入ったもんな。まあ、1階というか、地上から。なんで下があるってことは、やっぱちゃんと地下があるんだな。来たぜ、ライアン。なんか変わった？アレックスの言う通り、変わんねえな。あの漫画が手がかりになればいいんだ。行くぜ、ライアン。大丈夫？これ勝手にガーンと落ちない？お！遅かったな。体が覚えてるってやつかね。ちょ、兄さん。さて、次は。
でもそろそろ漫画終わるよ。もうあの小屋直通じゃない？これだってベルトコンベア確か。そうね。子供って怖いな。なんか確かに平気でやりそうだもんな。性能は見晴らし台から辺りを見回してモンスターの巣の入り口を見つけた。はい。だから同じように見渡せば。あれだ、きっとあそこだよ。谷の方が。くそ、急ぐ。あ、だからイーさんが一回ここに来て、漫画を描いて鉱材の生き方が分かったと。だから今日は鉱山に探検に行くんだって言ってたんだ。そういうことか。じゃあこのここ自体は来たことあるんだな、ちゃんと。じゃあ一人で来たんかな。なんかどう考えても立ち入り禁止だけど、それだったらそれで怖いけどな。危なかったけどな。不穏だね。ちょっと霧がかってる感じも怖いな。イーサン、どこだ？イーサン。割と昼間から行ってたからな。ちょっと夜まで帰ってきてないってのはな。なんかとんでもないチャクラが。あ、いるじゃん。イーサン、アレックス、怖いよ。いや、まあまあ、いや、怖いよの、ね、や言うやつじゃないって。今助けてやるからな。立ち位置的に。ちょっと待て。お、ライアン、よく制したな。イーサン、平気か？え、ライアン落ちそう。大丈夫か？心配いらないからな、待ってろよ。いや、怖えって。ダメ、絶対来ないで。確かに、まあでも恐怖が溢れ出してる。近づけば私もここにいるって分かったらさ、マジでプロ呼ぼうぜ。俺たちじゃ重すぎる。いや、無理無理無理。いや、プロ呼んだ方がいいって。ここにいるならさ、私が行く。最悪さ、朝まで待てない。本気か？ここにいるって分かってんならさ、プロ呼んだ方がいいって。落ち着けお前ら。よかった。でもアレックスが渡る以上、前を教えたビレーのやり方は覚えてるか？誰かが死ぬことはないわ。よし、頼む。命綱頼んだよ、兄さん。平気？私の気持ちなんて関係ある？当たり強すぎるだろう。ああ、なんかそういうことか。私の気持ちなんかよりまずイーサン救う方が大事でしょってことか。平気。まあでも怖いかもって言ったらな。まあ怖いかもっていうやつはふっかけないよな、そもそもな。怖いって気持ちよりもイーサンを助けなきゃって気持ちは勝ったんだもんな。でもさ、今パッて思ったんだけど、帰りどうすんの？イーサンプラス私なんですけど、重さあんま変わんなくないですか？あなたたちと。まあでも今はイーサンの位置が大優先だ。私の気持ちなんて今関係ある？ちょっと冷たいかな。俺にはね。あら、今はまだ秘密。しょうがないな。なあ、こっちを見てくれないか？ライアン、気持ち落ち着かせてくれよ。俺のこれからこのロープを君に巻く。ゲイブにもつながってるやつだ。はい。あの切り株を支点にして。触んじゃねえ俺の体を。支える。兄さんに触らせろ俺の体は。分かった。よし、さすがアレックスだ。それと覚えて。あ、これ大事か。大事かも。ゆっくり進むのが成功への近道だ。オッケーオッケー、分かった分かった。頼んだよ。ダッシュ禁止ね。
大事なところさ、任せて。紐長すぎにさ、ピーンってならない？アレックスの前で、アレックスじゃないわ、イーサンの前でピーンって兄さん、あとちょっと足りないってならない？これすでにピーンなんだけど、大丈夫これ足りてる？おい、てか待て、おい、あそこに紐結んでるってことは、お前太ももを触ったのか、俺の。おい、お前アレックスの太ももを触りやがって、許せねえよ。今助けてあげる。行くよ、ゆっくり。ダッシュ使わないよ、一回。いい感じだぞ。あの、こういうのってあれだもんな、止まるより進み続けた方がいいもんな。来ないで、危ないよ。絶対助けるから。あなたを連れて帰るって決めてるの、絶対助けるからね。後ろ向きたくねー、後ろ向きて兄さんどうしてんのかって見たいけど、ちょっとごめん、怖いわ。でもこれさ、なんか不安でうんたらかんたらって言ったからさ、この不安な感情がねえ、ほらの時のアレックスがどうなるかってのが、ダメ、来ないで、初めて見れるんだよな。怒りしか今までなかったけど、やば、このままじゃ無理、まずはイーサンを落ち着かせないと。はいはいはい、任せろ。あの、時間伸ばしてるから、アレックス。もう大丈夫だから。時間制限がある時の選択肢伸ばしてるから。こんなとこ来なきゃよかった、僕には無理だったんだ。バカ野郎。うん、分かった、少し整理しようかどうやってここに来たの？仕方ないけど、この木の上を歩いてたらそれが落ちて。はあ、そっか。だけど今度は落ちたりしないよ。兄さんがロープ戻ってきてくれてるから。兄さんがね、ロープの端を持ってくれてるから。でもこの場所から出たりしたら絶対に落ちないから。そうじゃない。あ、強くなっちゃった。そうじゃないってどういうこと？落ち着かせないと。確かにそうだな。早く向こうに戻ろう。ここはできないよ、あいつに見つかりたくない。あいつ何に見つかるの？どうせわかんないよ。うん、わかんない。あいつ怖がってる理由を理解できれば説得できるかもしれないけど、そうするにはこの子の感情に触れるしか方法が。来た、感情に触れるってのが。もうなんでこんなことに。ある意味能力なんだよな。アレックス大丈夫？兄さん見れない。アレックスの綺麗な横顔までしか見れない。しゃあねえな、行くか。大丈夫、やってみせる。どうなんだこれ。でも物の過去が見れるってことは、この子の経緯がわかるのか。やだやだ、なにこれ。ごめんごめんごめん。そんなに怖い思いしたのか。じゃあ一体どうなってるの？まさかイーサンには世界がこう見えてるってこと？え？何が？何このひずめ？モンスターを退治するつもりだったのに、僕の方がやられそう。やられそう。やっぱり感情だけじゃなくて世界の見え方まで共有して。ああ、だから。まあ、本体が子供ならではというか、まあ、その世界を、だから現実とそのゲームファンタジーの世界をこうごっちゃに見えてるってことか。いろいろ持ってきたのに一つも役に立たないなんて。でもなんかこのかかり方と荷物の落ち方からして、やっぱ本当に木が折れてバーンって落ちてきてここに来たんだな。じゃあかろうじて漫画のヒーローなら、ヒーローなら、でも漫画と現実は違う。まあまあ、でもそんなに。そうか、落ちるのが怖いんじゃない。この子が本当に怖がってるの。ああ。絶対に嫌だ、見つかりたくない。落ちるのが怖い、ならないのか。ああ、もう本当にいるみたい。そういうことか。ねえ、私も分かったよ。あそこに
モンスターがいる。マジで怖いよね。まあそうはわかる。まあまあそうだな。でも平気。私ね、透明だから。透明だから。透過の腕は、あ、そう話したもんな、透明人間になりたかったみたいな。本当にあったんだ。モンスターだっているし、これだって本当だよ。ほら、あ、でも確かにね、なんかここ落ちたらこれなら見つからないでしょ、ね、なんかモンスターに食われるとかさ、サメがいるみたいなあるもんな、そういう時期そういうので楽しむ時期あるもんな。それの延長線上ってことか。それがすごいはっきり見えるタイプってだけで。しっかり握ってね。下は見ちゃダメだよ。いや、アレックスようやったよ。よう耐えてるよアレックス。頑張れよ。めちゃくちゃ下見てる。ここからだ。え、ここからなの？よし、ゆっくり行こう。上見て上見て上見てよ。上見てるって。ああ、よしよし。上を向いて歩こう。僕やっぱり怖い。耐えろ。私がついてる。私がついてる。ちなみにこの透明の腕輪は俺に触ってる人も透明になるから、そういう半端じゃない能力持ってるから。ちなみにね、透明の腕輪って実はね、俺だけじゃないんだわ。折れても離さない。わからないけど、折れたとしてもイーサンのことだけは離さないよ。ちなみにね、透明の腕は透明になってるうちは、でも俺が死ぬことないから、ごめんね。ちょっと言ってなかったけど、イーサンには透明の腕つけてる間はね、大丈夫なんだよ。そうだから多分ね、折れることもないわ。うん。もう一回くらい来そうだな。大丈夫かな。ちょっとライアンさ、もうさ、もうちょっとさ、もう手来ない、もう手来ない。ライアン、ちょっと危ねえか。さすがにまだ危ねえか。あん、あん、イーサン、話すなよ。お前には綱繋がってないからな、イーサン。今のは何だ。大丈夫だ。あと少し気を抜くな。気抜かないよ。こういう時一番気抜かないから。気抜かない人代表かもしんない俺は。いいぞ。よしよしよし、よし、手伸ばせ、手伸ばせ。よし、よしよしよし、大丈夫だ。よし、よう耐えたわアレックス。こんな辛い中、まあ別にこの感情云々じゃなくてもな、怖いよな。笑ってやがるこいつ、つえ。よかったよ兄さん、救ってやったぜ。え、何、まず葉っぱ夜9時か。え、中止したんじゃないの兄さん。そんな急に？そんな急に？死の真相もクソもなくね？あ、だからなんで爆発したのかってことか。探検の代償。そんな急に？なるほど、ずっと葉っぱ中止したはずなのに、一体誰が爆発オンにしたんだってことか。なるほどね。これエピソード終わるぞ。
なるほど、ここまでがエピソード1か。やっぱ俺の予想した通り、兄さんが死ぬとこまでだ。予想したな。ただでもほんとここに来るまでにちょうどパートが5個ぐらいだから、まあまあ、ちょうどよかったかな。フレンドだった。フレンドいないんですけど、俺のアカウント。E さんが鉱山に行くことを話した。E さんが鉱山に行くこと、あ、そうか、海外版はそうか、先に出てるから、あれか。E さんが鉱山に行くことを話した。そうだな、意外と話さないな、みんなじゃあ。喧嘩の本当の理由をライリー話した。マックとライリーの喧嘩に関わらなかった。あー、やっぱ少数派なんだ。ゲームに自分の声、めっちゃ少数派じゃん。嘘。まあ、喧嘩に関わらなかったはまあわかるけど、自分の過去、あんまだから話したくないって受け取った人の方が多かったのか。やっぱライフイズストレンジやってるとさ、やっぱ力のことを話すっていう方がさ、なんかすげえ重く感じちゃったし、今までのに比べたら、そんなだったからさ、なんか伝え方が違ったのかな、なんか人の感情がすごい、敏感に感じちゃうのみたいな。そういうことだったのかな。足でゲイブとハグした。あれか、やめてとかあったのかな。はいはい。めっちゃ正直な人がいいと言った。まあこれ少数だな。ノームにサングラス人形をかけた。まあこれもまあまあ多いな。レコーダーで曲を聴かなかった。ごめんなさい。これはごめんなさい。昔からゲイバーお調子者だった話だ。まあまあこれは半々か。本気でエアギターをした。あ、やっぱ、みんなやってるな。ゲイブがアレックスを探した形跡を見つけた。ゲイブがアレックスだから、あれか、俺のことか。はいはい。新生活についてまだわからないとシャーロット話した。はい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 。話しました話しました。これもばらけてるね。接客の経験がないと自動言った。まあ、正直ね。ギターをもらって嬉しかったとゲイブに伝えた。そうね。自動に仕事ぶりを褒められた。自動に仕事ぶりを褒められなかった。ああ、じゃあさ、結果としてあれが合ってたかどうかわかんないけど、注文が。褒められたになったってことは、あれかな。だってゲーム的にさ、あれじゃん。なんて言うんだろう。それをしないと終わらないからさ、ストーリー的に。だから、はい。だからまあ結果的に仕事としてはうまくいったのか。ジュークボックスベッゲームでステフが勝った。ごめんて。勝てたんやけど、なんか汚い言葉が入ってるとかいう、もうめちゃくちゃピンポイントのやつ選んじゃったから、あとどれが汚い言葉か俺わかんなかったし。海外事情知らねえから。ラリーとマックがわからなかったが、これがあれだよな。俺が見て見ぬふりしたからな。ダッキーにウイスキー渡した。ご全部か。はいはい。で、次のエピソードをメインメニューと。まあいいや、行こうか。プレイしたフレンドいません。だそうです。あ、じゃあここで選んで次行くってことか。はい。てなわけで、これ導入まで行くかな。一回切ってもいいか。一回切るか、じゃあ。次回楽しみにしてやろうか。チャプター2、サイドへ。まあまあ、俺の予想通り、兄さんが死ぬとこまでがチャプター1だったな。だから、次回。チャプター、まだ解禁されてないけど、うん、チャプター、エピソード2か。エピソード2をやっていこうかなと。だから多分、兄さんの死の謎ってなんだよと思ったけど、まあだから、まあ、さっきも言ったけど、爆発をやめる予定だったのに、爆発させたのは一体誰なのかっていうところが、この物語の軸になるのかな。まあ、それしかないもんな、別に兄さんの死の謎って。うん。まあ、そこは楽しみにしてやっていこうか。はい。じゃあ、あざした。